うっせやま。いぶき、お疲れさん。ああ。なんや、高校時代に戻ったみたいやったな。二人コートで向かい合って。僕は、あの頃よりも全然。高校の時の勝率は五分五分やったかな。けどインカレは、うっせやまの一強や。それはいぶきが高校卒業して三つ星に入ったから。君がいないところで1位になっても仕方ないよ。うっせ山がサンライトビバレッジに入ったって聞いた時は、当然また戦えると思ってたんやけどな。息子が生まれたばかりだったからね。そうやったな。幼ったけど結婚おめでとう。奥さん高校の時から応援に来てた子か。よくわかったね。あの子の応援大きい声でよう響くからすぐわかったわ。うん、ずっと彼女に励まされてきたんだ。そっか、家族大切にしや。ああ、家族もバドももう諦めないことにしたんだ。絶対にまた君に勝ってみせるよ。これはうかうかしてられへんな。と言ってもお互いもう若くないけどね。せやからこそおもろいと思わへんか。え、別々の道を選んで歩いてきた二人の道がまた交わった。きっと若い頃にはできひんかった試合ができるはずや。そうだね、そう思うと楽しみだ。早う体力つけて万全のコンディションに戻しや。準備不足までお見通しか。さすがだな。やるんやったら 100% でぶつかった方がええやろ。今日いぶきと試合ができて本当によかった。ありがとう。まだ終わりと違う。確かに僕は負けたけど、うちのチームは強いよ。第3試合、楽しみやな。ああ。